でも先ほどの若菜さんのお話、この緩い球を投げるときにフォームの違いというのが、これよりもっと緩いボールですよね。だから先ほど、まあ岡島に打たれたチェンジアップでしょうね、多分ね。8番の西田に変わっています。これも緩い球、岡島は三塁を蹴った、レッド側のバックホーム、カットしない、ホームイン、西田も二塁へ、投げられません。西田のタイムリヒット、はい、カーブですかね、スライダーの大きいやつ。今もでも迷うことなく何か緩い球を打っていた印象を受けましたけども、まあ、西田の昨日のバッティングから見れば低めの球はほとんど打ってますからね。あ、確かに、なるほど、ご覧いただきます、これやっぱカーブに近いボールですよね。まあ、これでバックホームしますが間に合わずホームイン。このホームへの送球の間に西田は二塁へ進塁です。大久保監督代行も2点目のホームを踏んだ岡島を称えます。そして西田はシングルヒット、送球間に二塁に進んでなおもまたスコアリングポジション。